階段の上の子供、階段の上の子供に君は話しかけることができない。泣くことができるだけだ。階段の上の子供が理由で、階段の上の子供に君は何も与えることができない。死ぬことができるだけだ。階段の上の子供のために。階段の上の子供はたった一人、それなのに名前がない。だから君は呼ぶことができない。君はただ呼ばれるだけだ。操り人形劇場。操られていることを知っているから君はそんなにふざけるのだ。糸はたるみ、糸は張り、糸はもつれ、操る私の指先へと糸を伝って送られてくる君の命。操られていると知っているから君は夜そんなにも深く眠る。幻想幾何劇船乗りから格闘の場面。それはいつかどこかで本当に起こった戦い。いいえ、夢の中でなく、いいえ、劇場の中でなく、海の真ん中で。あなたは思い出す。あなたの生まれる前のその時を。あなたの行ったことのないそこを。そして叫ぶ、恐ろしさのあまり。別の世界へと目覚めることはできないのだ。ぬるぬるの鱗の上を滑り、生臭い口の中へ丸ごとあなたは飲み込まれる。選ばれた場所。そこへ行こうとして言葉はつまずき、言葉を追い越そうとして魂はあえぎ、けれどその魂の先にかすかな灯火のようなものが見える。そこへ行こうとして夢は爆発し、夢を貫こうとして暗闇は輝き、けれどその暗闇の先にまだ大きな穴のようなものが見える。黄色い鳥のいる風景。鳥がいるから空がある。空があるから風船がある。風船があるから子供が走ってる。子供が走ってるから笑いがある。笑いがあるから悲しみがある。祈りがある。ひざまずく地面がある。地面があるから水が流れていて昨日と今日がある。黄色い鳥がいるからすべての色と形と動き、世界がある。黒い王様。お腹を空かせた子供はお腹が空いているので悲しかった。お腹がいっぱいの王様はお腹がいっぱいなので悲しかった。子供は風の音を聞いた。王様は音楽を聞いた。二人とも目に涙を浮かべて、同じ一つの星の上で。ケトルドラム奏者。どんな大きな音も静けさを壊すことはできない。どんな大きな音も静けさの中で鳴り響く。小鳥のさえずりとミサイルの爆発とを静けさは共にその腕に抱き留める。
静けさは永遠にその腕に。真面目な顔つき、真面目な人が真面目に歩いていく、悲しい。真面目な人が真面目に泣いている、おかしい。真面目な人が真面目に謝る、腹が立つ。真面目な人が真面目に人を殺す、恐ろしい。炎、代わりに死んでくれる人がいないので、私は自分で死なねばならない。誰の骨でもない、私は私の骨になる。悲しみ、川の流れ、人々のおしゃべり、朝露に濡れた蜘蛛の巣、そのどれ一つとして私は携えていくことができない。せめて好きな歌だけは聞こえていてはくれぬだろうか、私の骨の耳に。